大丈夫だよ。フリーもいなかったし。最後の子だけやっていい？はい、ごめんごめん。ごめんごめん。大丈夫大丈夫。君、よしよし。ちょっと温まって温まって。オッケー。あいやいやちっちゃ。はいよ。はい。大丈夫？はい。Taking a picture. Oh, いいかな。いいやね。いや、リコちゃん、リコちゃん。よく飲めたよ。リコちゃん、空いてんだよ、きっと。よしよし。上手、ごめんね。はい、手休めちゃう。
Ready, Elisa? よこしましょう。おしっこできるかな。見て、銀ちゃんがこっち見てる。先ほどなかなかね。おしっこもうちょいする？しないか。ないね。飲めるかな。出社かな。ごめんごめん。ごめんごめん。自首しなかったらいいんだけど。はいよ。もうちょっと言ってみていい？ごめんね。お口や。いっぱいすぎた。はいよ。一回休む。美味しいね。ミルク飲めたね。てってって。これだけ飲んでたのね。飲めた。お利口ちゃん。お利口ちゃんでした。あとこれ2回ぐらい飲めたね。頑張るよ。頑張ろう。お利口ちゃん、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 お利口ちゃん。ちょっと休む。はい、ちょっと休む。よし、こうやってやったら飲みすぎちゃう。ちょっと頑張ろう、頑張ろう、頑張ろう。おー、リコちゃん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 。リコちゃん、リコちゃん、リコちゃん。リコちゃん。お利口ちゃんだったよ。